皆さんこんにちは。今回は単語の言葉遊びです。四角に文字を入れて、このように赤い枠、緑の枠で完成する2つの単語を作ってください。制限時間は30秒ですよ。それでは早速やってみましょう。1問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解はくでした。赤い枠はマイク、緑の枠はくるみとなりました。このようにマスの中に共通する文字を入れて単語を完成させてください。答えが複数見つかった場合はぜひコメントにて教えてくださいね。2問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解はパでした。カッパ、パズルとなりましたね。次から難易度が上がりますよ。3問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解はパとンでした。アンパン、パンツとなりました。さあ、マスが2つになりましたが、正解できましたか？4問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解はだとしでした。引き出し、だし汁となりましたね。5問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解は、すとりでした。目薬、すり鉢となりましたね。2つの言葉を作るのは、想像力や集中力を鍛える効果がありますよ。6問目です。四角に入る文字は何でしょう？
終了です。答え合わせです。正解は目とんでした。ラーメン、メンチカツとなりました。時間内に分かりましたか？7問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解は、プとラでした。天ぷら、プラカードとなりました。天ぷらは日本ではなくポルトガルから伝わったとされる料理です。その名前もポルトガルを語源とする説が有力ですが、スペイン語やイタリア語に由来するという説もあるそうですよ。8問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解はコとウでした。銀行、交番となりました。9問目です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解はゾとウでした。画像、象眼となりました。象眼とは一つの素材に異質の素材をはめ込む工芸技法です。象はかたどる、眼ははめるという意味がありますよ。最終問題です。四角に入る文字は何でしょう？終了です。答え合わせです。正解はきとんでした。募金、金貨となりました。最後におまけ問題です。マスの中に入る文字を20秒の制限時間内に答えてください。終了です。答えはコメント欄でお待ちしています。この問題は以前知の種で配信した動画です。概要欄に動画の URL を載せていますので、答えをチェックしてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。知の種のホームページでは様々な脳トレプリントが無料でダウンロードできますので、ぜひチェックしてくださいね。皆さんのコメントや高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。